product provided by Koei Tecmo and KT Europe. Yeah, I got another one of these to show off, but I think you might like it. If not, I do my best. They did say you can't show anything in the final chapter, but I'm only showing the first hour. Besides, I got an obligation to do these. This is Fate, Samurai Remnant. And I think I might be looking forward to this. And now we have, before we begin, we have our difficulty. You could choose to be either a sword novice, sword fighter, or sword expert. I like a balance. Blood's on. Yeah, jeez. I wonder if this might get me demonetized. I don't know. Let's go. この菩薩峠には八五郎一味という山賊がおってな、頭の八五郎は七尺を超える大男で槍の達人、そりゃ手に負えない圧巻だった。何でも豊臣勢の生き残りで大義のためと触れ回って金銭を集めておったのだとか。藩の目を盗んでは山越えをする商人や村を襲い、悪逆の限りを尽くしたそうな。ある年、八五郎は手下を連れ小さな港町を襲撃した。殺すだけ殺し、奪うだけ奪った。かろうじて生き残った者は八五郎に戯れで生かされた子供一人。自らの武勇伝を語り聞かせ、宴で釈放させたという。八五郎は子供好きでな、ひとしきり可愛がった後切り捨てて次の子を見繕っていたんだと。その子供も死産結果の中で自らの運命を悟ったろうよ。夜明け前には自分も同じように骸になるのだろうとな。おしまい。じいさん、話はそれで終わりか？何も落ちちゃいねえじゃねえか。八五郎一味とその子供はどうなったんで？どうも何も、この話はそれだけなんだよ。八五郎一味はこの夜を最後にみんないなくなっちまった。何日か経ってな、藩の殿様が手勢を連れて港町に来てみれば、あるのは町人たちと八五郎一味の死体だけ。港にあった荷物もそのままさ。なんだいそりゃ。一味は仲違いで殺し合って自滅したってのか？町一つ襲っておいで。まあなあ、八五郎も槍を手にしたまま死んでいたって話だ。
他に面白いことと言ったら、まああれかね。後に港町のありさまを見聞した役人はこんなことを殿様に知らせたらしい。ことはすべて一人の妙手の技によるもの。町の入り口から出口まで、たまさか立ち寄った旅人が町を通り過ぎるよう、群がる山賊ども84人、ことごとく切り伏せて候。そいつはいい、作り話にしてもやりすぎだ。藩の足軽が手を焼く山賊を一人で返り討ちた。そんな流れ者がいるもんかい。いたらそれこそ噂の武芸者、剣術無双の武蔵何がしってな。あれ、あ、待てよじいさん、八五郎一味は死んだんだよな。ならガキはどうなったんだ。一人だけ生きてたんだろ。それがな、なかったんだよ。子供の死体が一人分。死んではいないが、生きてもいない。八五郎たちと一緒に、その子供も、この世からいなくなっちまったのさ。Asuka, Edo, 1651. Now we get to the gameplay. Press Y button for normal attacks. Yeah, but defeat the assailants. Yes, you can turn off the blood in the game, which I kind of like. With Y button followed by an X for a heavy attack. Pressing right while holding L will change Iori's stance. Each stance is a dramatically different fighting style, so change stances based on the type of foe. Each stance is a defensive single earth stance is a defensive single sword form that consumes fortitude to negate damage. This stance is excellent at fighting strong enemies. When fortitude is depleted, it'll fully recover. Water stance is a dual stance that feature quick attacks. Finishing moves will blow enemies back, slamming them into other enemies and dealing extra damage. It is therefore well suited with dealing with Hold on a moment. During battle, enemies may become shrouded in a red glow. This is a sign that they're readying a deadly attack. Quickly land a heavy attack to interrupt. Interrupting will temporarily stun the enemy. Stun enemies take extra damage, don't miss the opportunity. Yeah, like that, see? Look at this.
Yep, that was a bad one. When the Valor Gauge is successfully filled, press A to unleash a powerful strike. The Valor Gauge is filled by dealing damage to enemies. Like this, see? Iori's attacks may be repelled. However, when an enemy is exposed during their attack, attacks will strike true. Don't miss the opportunity. Oh, come on. Really? I die within the first instant? No, we try again. Wow. これにて王手と相なったか。下がれ、ライダー。名を知らせずして打ち果たすは我が心情に戻るゆえ。私は由井小説烈士足らんと志すものである。宮本伊織殿、この度は誠に申し訳ないが、ゆえあってお命をいただく。俺はまだ死ぬわけにはいかない。
We're now in the fourth year of Kaim, 1651. Too bad the peace and tranquility brought by the rule of Tokugawa made things a turmoil. Several hours earlier. が今は手が離せない。長屋で待っていてくれ。こら、はあ、危ない真似はよせ。こうでもしなきゃ兄ちゃんやめないでしょ。ほんと相変わらず稽古好きなんだから。まったく、お前こそ相変わらず威勢がいい。もちろん兄ちゃんもちゃんと稼いでご飯食べて。食べてないじゃん。もうダメだよそんなんじゃ。いやまあそのなんだ、言い訳無用。私にはすぐわかるんだから。ついこの前も飢えてこそたどり着く境地がどうこうとか言って、結局お腹空きすぎて倒れちゃったの。もう忘れた？自分を追い込むのもほどほどにしないと。あれは未熟だった。未熟ゆえ腹の具合を見誤った。兄ちゃん、一言もない。本当にしょうがないんだから。ほらこれ。We got three rice balls. どうせこんなことだと思っておむすびこさえてきてあげたの。これ食べて稼いできなさい。まあいつも悪いな。できた妹がいて兄は鼻高々だ。本当？ひひひひ。ってごまかされないんだからね。ちゃんと稼いでちゃんと食べてね。わかったわかった。助之進に口利きを頼んでみる。さお前は小笠原の家に帰れ。俺もすぐに出る。兄ちゃん、気をつけて頑張ってね。あ、お前も小笠原様に迷惑をかけるなよ。Every day is always a good day. Now we can see logbook updates such as biographies as well as terminology regarding the Edo, Asuka,Sensoji and Edo Castle. And there's also the Edo sayings too. Yeah, now this actually feels fun to play. Yo, Iori-san, 来るのを待ってたよ。ちょうどあんたの腕を借りたいとこだったんだ。一つ頼めるかい？なあ、こたびは何をすればいい？それなんだがな。盗みを企てる無頼の浪人どもを懲らしめるか。おう、頼むぜ。近頃この手の浪人どもが多くてな。
おかげでこちとらてんてこまんよ。牢石に走る浪人はまだ増えるぞ。改易や取り潰しに遭う大名家が多い。おのずと浪人も増えようものだ。まあな。いや、あんたは偉いよ、伊織さん。かの新面武蔵のお弟子様にもかかわらず、はした金で俺の務めを手伝ってくれてよ。世が世ならあんた、立身出世も夢じゃなかったろうにな。望んだあり方だ、これでいい。だが、はした金というならお前、もっと積んでいいんだぞ。腕に似合わんよな。すまん。奉行所もこれでなかなか厳しくてな。いや、冗談だ。そう言ってくれるとありがたいね。そんじゃま、よろしく頼むぜ。ナイス。Now we get to move. We gotta find an unruly Ronin.手はず通りに盗みに入る。先を思えば金はいくらあってもいいからな。石川何がしの真似事か。やめておけ、首が飛ぶぞ。なんだ貴様、面倒だ、消せ。Well, looks like the fight's on then. 鋭き水の流れのごとく。Got it, come on. After fighting for a time with a particular stance, your body will begin to shine. Changing stances while this occurs bestow special effects based on the stance. Switching to a different stance will gain, after gaining afterglow will increase your attack speed.そうか、貴様も選ばれたのか。あざ？何のことだ。Yeah, like that. もはや手段を選んではおれん。総出でかかれ。鋭き水の流れのごとく。Switching to a different stance after gaining afterglow on Earth stance will temporarily stop enemy attacks from staggering when reducing damage. During battles, you may end up locking swords. Repeatedly press the displayed button. Keep in mind that a button's pain when locking swords may change. Moratta! Mata hitotsu tsuyoku nareta ka. Very nice. Yo, owatta na.いつもながら手際が良くて助かるね。手ごわかったぞ。いささか肝を冷やした。そうかい。そうだ、では銭をいただこう。お、おい、あんたその手はどうしたよ。左手の甲だ、ずいぶんなざじゃねえか。あざ、うん、あざ、確か
宣告の浪人が何か言っていたな。こりゃまた派手に赤くなってんな。あんたが食らうとは珍しいこともあるもんだ。少しはもらったが、左手の甲受けた覚えはない。放っておくさ。痛みはないし、医者に見せる金もない。なあ、そうかい。そんじゃ、これが今日の分だ。ナイスゲットマニー。明日も来いよ。明日は確か吉原だったか。揉め事には欠かない町だ。だからあんたみてえな腕利きがいるんだよ。頼んだぜ。さて、帰るか。Every day is always a good day. Thugs, idle ruffians, they subsist on money and goods taken from the townspeople through extortion or theft. Which anything else is messed up. So we play as Miyamoto Iori, adopted son and disciple of the legendary samurai Miyamoto Musashi. お疲れ様。夕げの握り飯も用意しておきましたか。世話を焼きすぎだぞ、かや。しかしありがたい。このあざ、痛みはないが色味が濃くなっているな。なんだ。光玉は寝ているか。明日にしよう。せくようなことでもなし。たかが左手のあざ一つ、我が凪の日々が揺らぐほどでもなし。食ったら寝るか。今宵はやけに月がまぶしいな。なんだ。しかず、俺はまだ死ぬわけには。俺はまだ死ぬわけにはいかない。この光、やはり。察するに、君が私の呼び人か。Lunar Chronicles, light that burns away the night. 待て、貴殿は。ふむ。私はセイバーのようだな。セイバー？
いとまがない。まずは離れる。呼び人よ、君の名は何だ。伊織、宮本伊織だ。では伊織、遅れるなよ。待て、セイバーと言ったか、司祭を。気安いな。呼び捨てられる覚えはないぞ。名乗ったのはそちらだ。いや、話をするいとまはないか。行くぞ。逃がすな。弱い。君、剣以外の脳はないのか。なくはないが。行くぞ、ヨリ。 Now you better move it. This game's actually good. Hold L and then press X, B, Y, A to consume a gem and cast a spell. Spells cannot be cast if you don't have any gems. Like this. これはどうだ? This forms the mage pass spell. 本職ではないがな。まじない。妖術の類か。威力はないが手が早い。うん、剣のみよりいくらかマシだ。Now let's move. During battle, strong enemies may assume a defensive stance. Enemies in this state will defend against normal attacks. Use heavy damaging attacks as spells and valor strikes to break their guard. Enemies may retaliate with a deadly attack if you barrage them without first breaking their guard.To avoid such a counterattack, make sure to break their defenses first. He's back. When Iori's in trouble, there's a set chance for a servant to come to his aid. てか、姿を見せろ。灰は灰、塵は塵。すべてを等しく燃やし尽くしましょう。あの槍、なんぞか。一晩のうちに二鬼と相まみえるとは幸先が良い。命が惜しくば下がれ、より私がやる。
This is Lancer, the Tenebrous Spear Wielder. And this is Saber, the hero of the Boundless Azure. When the Infinity Gauge is sufficiently filled while controlling Saber, hold R and press either any of the buttons to unleash an Affinity Technique. Certain actions performed by servants will cause it to deplete. It can be filled by attacking enemies or by being attacked. It will also be filled while controlling the Yard. Not happening. Nice, we did good damage. このままでは浅草すべてが火の海に沈みかねん。俺はどうすれば。イオリ、ほうけるなよ。同類がここにも一人。欲しがりだな、ランサー。ならば来い。収める気はないか。ならば。これは。ホーグ。やめろ！Such destruction. 今の何が起きた？引きましょう、マスター。英月の儀、人目をはばかるべきかと。我らも下がる。ライダー、宮本伊織、マスターの一人として今は不足と見た。承知。伊織殿、次に会う時は必ずやお命いただく。
逃げるか、おのれ。待て、セイバー。ナイス。Looks like Miyamoto Yori leveled up to 4. なぜ追わぬ、Yori。私ならあの程度の連中。町を砕き尽くすつもりか。いいか、二度とその刃を。それを水の鞘から抜くな。そんな。そんな。見ればわかるだろう。大筒どころの話ではないぞ、これは。わからない。あれは私の武器の中で最も強力なものだ。あらゆる敵を打ち滅ぼす最強の剣だ。当世の知識は多くないが、いわばそう、殿下の宝刀というやつだ。殿下の宝刀であればなおさら抜くべきじゃない。そうなのか。それではただの刀剣と変わらんとなると、まあ、ただの剣で屋敷が粉みじんになるか。とにかく抜くな。いいな。そういうものか。それならば、うん。英月の義を生き残ることはできんな。That completes the first Lunar Chronicle. 英月の儀。そうだ。より、君はすでに選ばれた。その左手、甲に浮かぶ印が何よりの証。君は英月の儀に携わる呼び人、マスターの一人となった。英月の儀。先刻、異国の女も言っていた。それは何だ。ひどく大掛かりな手段。七人のマスターが最後の一人まで殺し合う生存競争。君を襲ったユイや顔を隠した男もマスターとなったうつしおの者たちだろう。うつしお。そう、マスターはうつしおの者、我ら常世の者を刃として扱うのだ。我らは英霊、サーヴァントとも言う。かつて死して仮初めの命でうつしおに戻りし者、うん、私と君は仲間同士なのだ。遺憾なことに。呼び人、マスター、サーヴァント、英霊、かつて死して仮初めの命。死人が蘇るものか。何を言ってるんだ。死した者にできることはせいぜい恨みを埋めく程度だろう。立って歩き町を砕く亡霊なんて聞いたこともない。亡霊扱いとは肝が据わっているな。英霊とは事の葉の通り英雄英傑の魂だ。少なくとも私はそのように捉えている。先刻の黒い武者は。あれも英霊だ。人気の女もそうだ、間違いない。生前に英雄として誉れを得たか、死後に英雄として崇め奉られたか、どうあれ英霊、人を超えた者たちだ。ではその力はまじないの類ではなく、この身に備わるものだ。頭から足のつま先まで力はみなぎっている。ここまで言えば分かったろ。ん？君は弱き者なのだ、英霊に比べれば。いや、分からん。分からんなりに飲み込んだ上で、生き残った最後の一組とやらは
どうなる？願いが叶う。何？おのが願いが叶うのだ。義によって祀られる英月の力によって、どんな願いも実現する。残った最後の一組がその力を得るという話だ。願いか。うん、願いだ。その様子では興味を抱いたか。貴殿にも願いがあるのかな。ないのか。いや、ある。あるとも。サーヴァントとして召喚に応じた以上、きっと。ただ物忘れをしてしまったようで。物忘れ。物忘れだ。うん、嘘をついているようには見えんが。では忘れる程度の願いだったと。うぐ、君はあれだな。真面目な顔をして辛辣だな。正直なだけだ。減らぬ口だ。いや、いい。立ち話はここまでだ。よりねぐらまで案内しろ。ああ。いや、ちょっと待て。俺たちは今後寝食を共にするのか。うん、そうだ。そうか、そうなるのか。ん？何を難しい顔をしてる。行くぞ。これが当世の家というものか。この荒れようは常のものか。いや、黒い武者に襲われたゆえだ。普段はもう少しマシだ。本当についてきたな。ああ、それで話の続きだが、義について他に分かることはあるか。ないぞ。ん？ない。ない？ない。私もこれ以上は知らないんだ。もう少しこう、何かあるだろう。何か。アン君の催す御前試合でさえもう少しあるだろう。私が言えたことではないが、同感だ。知り得ることは少ない。その上で、東王より、君は英月の義を何とする。他のマスターやサーヴァントを退け、英月を欲するか。うん。英霊、英雄英傑のよみがえり。凄まじき力。あれらが相争うのが英月の義ならば、江戸の民草の多くが死ぬだろう。カヤも死ぬ。悪しきことを許されぬことだ。それはわかる。八百野鳥を火の海にはできない。それは人の道に反する行いだ。君はそう言うのか。思うところはあるが、嘘のない良い返答だったより。力不足も甚だしいが、私のマスターとして認めよう。ではまず名を教えてほしい。英霊、かつての英雄英傑、貴殿はどんな人物だったんだ。どんなって、わからないのか。じゃあいい、
私は名乗るほどのものではないということだ。貴殿を呼ぶときに支障が出るだろう。おいでもお前でも好きに呼ぶといい。そもそも伊織は弱い。弱いマスターに名を明かしても私に利はないぞ。例えば伊織が敵方に捕らわれて、そのまま我が名を明かすやもしれん、あるいは生き人形にされるやもしれん。ゆえに伊織に我が名は教えられない。そんなに名が大切か。うん、そうか。ところで俺が敵に捕まるのは定めか。敵が弱いなら捕まえるもの、マスターならなおさらだ。うん、捕まった俺を助けようとは。伊織がいようといまいと戦力的に変わりはない。マスターが死んだのならそれはそれで戦いやすくはなる。確かにな。貴殿に比べれば吹けば飛ぶ紙が如くではある。紙？紙ではないな。響きが少し違う。吹けば飛ぶものなのか？おや？それも知らない。ものを知らないのは過去を生きた人物であるからか。しかし今を知らないというのは都合がよくなかろうに。そのあたりすり合わせがあってしかるべきだな。なんだ急に黙って。眠いのか？うん。おーい、より、おーい。さようなこともあろう、英月の儀。何分手探りの試みゆえな。は、ランサーの妨害さえなければ神明の類推もかなったのでしょうが、ともあれこれでようやく7人の呼び人が揃ったと言えましょう。土帝殿。報告大儀であった。して小説よ、なぜキャツをみすみす取り逃がすような真似をした？それは、こたびの件お前の友も腹に据えかねていると見えるが。恐れながら慈悲深き我が主よ、無知な者を無知なまま殺すことも慈悲かと。言ったはずだライダー。マスターの自覚なき者を斬るは我が心情にもとる。よい。聖水入を済まず石上五穀を生ぜず、せいぜいその気まじめさで斧が首を締めぬよう努めるのだな。よく戻るぞライダー、長居は無用だ。お待ちよ、無作法者がそこに。問答無用で切りつけるとはな。義に無関係な人間だったらどうするつもりだ？ランサーとそのマスターか。このような弱に一体何の用向きだ？奇襲以外何があると。もっとも子孫自体がね。随分と大胆な奇襲があったものだ。とはいえ貴殿が相手なら話は早い。ライダー。
待て、やる気が有り余ってるのは結構だが、そいつと正面からやり合うつもりはない。ではどうするつもりだ。くだらない思い出話をしようじゃないか、由衣小説。何故私の名を知る。貴殿は何者だ。知恵も己に加盟なし。かようなものは島原の炎で灰となって。島原の生き残りならば、もしや貴殿、森総意見先生を。よく知ってる。さあ、くだらない思い出話をしようか。知恵門殿、私も貴殿とは話をしたい。わしが剣にのみ生きたのは今のお前ほどの自分だった。戦国の世が続いたならば、わしはそのままで生きただろう。だが世は変わった。ならば道も変わるは道理。二天一流は剣のみにあらず、心の形、人が人としてよく生きるための武蔵なりの覚え書になった。いおり、お前は特別だ。他の者とは頭の出来が違う。新しきを受け入れる柔らかさ、古きを尊重するつつましさ、和をよしとする穏やかさ、そしてその上で合理を選び取る勘の良さ。お前を養子としたのはその才を見抜いてのこと。鍛えれば良い試し切りの相手になるだろうとな。決して情などではない、情などではなかったのだ。師匠。だがお前は優しすぎた。若い自分の武蔵であれば、あるいは師匠、武蔵の教えなどお前には苦痛でしかない。そのような運命に出会えば当然のように従うだろう。人助けなど全く。より、お前は生まれる時代を間違えたのだ。That is a lot to take in. Tsukenoshin, a peacekeeper. His full name is Arai Tsukenoshin. As an old acquaintance, he enlists help with small jobs in exchange for money. Man, that is a lot of exposition for a first hour. I don't even know if there's like any chapters and such. But either way, I hope you guys get a good taste of what this game is all about. I'm basically doing the first hour.師匠。起きろ。聞こえないのか？いや、師匠はもうとうの昔に。いい加減起きろ、より。
おはよう、セイバー。その呼び方は…まあいい。遅いぞ、ヨリ。先が思いやられる。あの程度の戦いでどれほど疲れ切った？まったくもう。次は君の眼に塩水を垂らそう。それは困る。驚きのあまり刀を抜きかねん。ほう、イオリが抜くか。となると私の加減次第では返す刀でイオリは真っ二つになるな。そうだろうな。だったらなおさらやめてくれ。善処しよう。それより君にはさっさと起きてやるべきことがある。というと？私たちは寝食を共にするのだ。昨夜君の言ったことだろう。寝て起きたならば次は食べる方。うん、朝毛の時間だろう。さあ支度を、より。兄ちゃん大変だよ。隣の家がみんな壊れて。おや、来客か。客というか、昨日の今日だぞ。カヤ、一体何しに。で、兄ちゃん家も大変じゃない。一体何があったの。ああ、そうだな。昨夜は人ならざる者の襲撃を受けたと、どうしてカヤに言えようものか。何、単純な話だ。荒ぶる雷神の放った雷がこの辺りに落ちた。おかげで昨夜は大騒ぎだ。なあ、イオリ。雷か。って誰ですかこの孤児。綺麗。もしかしなくてもこれって兄ちゃんが女の人を長屋に。私はセイバーという。察するに君はイオリの妹のか。兄上の妹です。セイバーさん、兄上といつ祝言をあげてくださるのですか。カヤ、客人の前ではしゃぐものではないよ。俺はセイバーと大切な話がある。悪いが今日のところは帰ってくれ。大切な話。それは妹として聞かざるを得ないような。どうしよう、こんな綺麗な姉上ができるなんて心の準備が全然間に合ってないっていうか。勘違いで姉を生やすな。ほら帰った帰った。何を焦る、より。大事はない。妹子は私が守る。そういう問題では。そもそも君が巻き込まれる必要すらないぞ。イオリがどこかに隠れていれば私が全て済ませよう。イオリとてライダーとランサーを見てまともに斬り合おうとは思うまい。むしろ思われてしまうと困る。ん？何の話？黙って聞いておれば大層な口を聞くではないか、セイバーとやら。何者だ。あ、本のじいちゃん。やっと起きたか。あれだけの騒ぎの後に随分とのんきだな。ん、喧騒が心地よう身に響いての。
気づけばぐっすりと眠っておった。よりこれは本だよ。本？ああ、南蛮の書だ。日の本の書はもっと薄いし、よく曲がる。ははん、なるほど。東大では木に書くのはやめたのか。木簡か？本を知らぬとなれば、やはり相当に古き時代の人物なのだろう。こそばゆいは、そう熱く見つめるでない。まあ、わしのような書に夢中になるのは仕方ないかもしれんがの。しかし、本か。時が変われば書も口を聞き、空を飛ぶようになるとは。なんとも驚きだ。いやいや、本は飛ばないし喋らないよ普通。このじいちゃんがおかしいだけだって。おお、ならば何がしかの怪異か。おかしいだの怪異だの、悪意のないトゲが突き刺さるわ。じいさん、紅玉の書は父の遺産だ。いずこの文字で書かれたかすらもわからず、読むのを諦めていたが、ある日突然俺に事の葉を放ってきてな。正直驚きはしなかった。事の葉でやり取りができるのは、なんというか、書を読むよりもたやすいしな。そうして俺はじいさんにいくらかを教わった。体中の経絡を研ぎ澄ませ、半年の後、カトンの会得に成功したというわけだ。カトン…ああ、あれか。昨夜、君の使った術だな。ならば差し詰め、この書は君の術の師か。師が傍らにあるなら…うん、今からでもまじないを本文としたらどうだ。剣よりよほど身を助けるだろう。俺の本文は剣士だよ。どれほど弱かろうともな。剣士。ってのんびり話してるけど、兄ちゃん家なんとかしなきゃ。埃も泥棒も入り放題になっちゃうよ。そうだな。これでは朝毛もままならん。ならばいよりよ、これを機にこの長屋に魔術工房をこしらえてはどうじゃ。鍛冶師に鍛冶場あり、魔術師に魔術工房ありじゃ。工房？なんだっけそれ。お前も前にじいさんから聞いたろう。魔術師の持つ鍛冶場のようなもので、さらには砦のようなものなんだそうだ。しかり魔術師の魔術工房とは難攻不落の要塞なり。だが余人に知られては三流の仕事、一見してもわからぬよう長屋を砦へと変えるのだ。ほうほう、守りを固める術ならぜひやるといい。やぶさかではないが。うん、工房作りには素材がいるぞ。無から有を望んではいかん。まあ道理だな。銭はまあ昨日の稼ぎで足りるじゃろ。さあ必要な素材を買いに出るぞ。Now we have a new one blundering through the flower bed. Now we have access to the map, which details a lot like different locations where you get stuff.
But I think that is going to do it. Not to mention we have access to the pause menu, which in details like character, inventory, reports, and records. That's probably it. You can also equip spells, which is nice. And this is your stats. Very nice. I like this. So yeah, that is basically it for my first hour gameplay of Faith Samurai Remnant. Oh look, you can have up to 21 save files, that's even better. So yeah, product provided by Koei Tecmo Games. If you enjoyed, please be sure the like button means a lot. Please don't forget to like, comment, share, subscribe, click the bell. I will see you then. This is Mega Man NG signing off. Peace out.